最高みたいな雰囲気出てないとダメなんだろうな。めっちゃお腹鳴っちゃった今。朝から何も食べとらんかったからめっちゃお腹鳴っちゃったわ。今マイク拾ってたらやだな。ちゃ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 んグーってなって今。また鳴ったわ。聞こえた？ちょっと音楽に混ざっちゃったわよ、世のお腹も。みんな聞こえとる。めっちゃ拾っとるやん。そんな拾ってた？ちょっと後でアーカイブ見よう。俺のかと思った。いや、世じゃないかも。みんなのお腹の音かもしれない。アーカイブ見よう。